マジックパパの和田です。イノベーションワールドエラーっていう、ポッドキャストを聞いてまして、そこで女優ののんさんとですね、映画監督、樋口真嗣の、会話がありまして、で、それを聞いててですね、樋口真嗣監督、樋口真嗣監督、ご存じない方のために、どんな監督か、映画監督なんですけど、ちょっとご説明しておくと、もともと特撮監督で、ガメラのですね、平成ガメラ三部作の特撮をして、ものすごく名を上げた監督です。って言ってもね、ガメラって僕にとっては世界の中心に近いところにあるんやけど、世間的にはまあごくごくコアな部分なんですけど、そこからですね、まあ特撮監督から本編、映画全体の監督になって、で、有名どころでは、シン・ゴジラですね、シン・ゴジラの監督、総監督が庵野秀明で、監督が樋口真嗣っていう方。で、ずっとね、特撮とか、なんでしょうね、特撮映画、SF 映画、で、アクション映画、で、いろんなものを撮っておられて、まあ、デビュー作がローレライっていう、第二次世界大戦の核戦記の映画。で、あと、日本沈没のリメイクとか、あと、隠し砦の三悪人のリメイクとか、で、あと、あれですね、進撃の巨人の実写版など、大作をすごく任されている監督です。で、まあ、監督としての作品の、好き嫌いは置いといて、置いといてですね、出来不出来は置いといて、樋口真嗣さんね、いや、僕すごい好きなんですよ。特撮監督としてはすごい監督で、で、このラジオでね、のんさんと喋ってはる時も、すごくテンションが高くって、すごく、なんていうんやろ、気遣いの人で、いい人で、で、シン・ゴジラがね、まあ、すごいね、名作で、多分、シン・ゴジラ悪く言う人はあんまりいないんですけどね、シン・ゴジラがすごく評価されたのも、もちろん、庵野秀明総監督っていう、まあ、偉大なというか、すごい才能があって、思想のあるクリエイターがいたことはもちろんなんですけれども、でもその現場をね、樋口真嗣監督が、なんやろ、俳優とスタッフとあれと、うまく丸くチームを作ってっていう、まあ、コミュニケーションであったりとか、チームビルディングだったり、ファシリテーションであったりとかっていうこと、樋口真嗣監督がしたことで、あの現場がうまく回ってできたんじゃないかって、まあ、いろんなところで言われてて、あの映画に関する、まあ、樋口ね、庵野秀明が監督やろうって、樋口真嗣監督って何してたんみたいなのがあるんですけど、でも現場においては、樋口真嗣さんがですね、すごく回してたっていう、すごいね、評価をする。してる方は多いです。で、まあ、そんな樋口監督がですね、このコロナで心変わりをしたっていうお話をしてはって、それは何かって言ったら、映画にの制作に対する捉え方が変わったっていうふうなことをですね、おっしゃってまして、で、これ僕も、数年前、全く同じことを言ってたんですけど、YouTube が気に入らんと。で、YouTuber が気に入らん。今は思ってないですよ。今は思ってないけど、当時、樋口監督も当時思ってて、で、まあ、YouTuber ってね、一人で全部やりはってなんですけども、まあ、これは事実として今もなんですけれども、YouTuber のほとんど、大半、いや、もう98%が映像のセオリーを知らずにやってるっていう。自己流でやってるっていうので、まあ自撮りだったり、こういうワンカメで喋ったりとかで、まあね、ロケで撮影するにしても自撮り棒で撮影したりとかっていうので、まあ正直言いまして、単に映像としてのクオリティとしては、まあものすごく低いっていう。まあテレビとか映画と比べたらねっていうか、まあ映像が好きな人間としてはほとんど見られたもんじゃない。映像としては。なんですけれども、でも、で、僕もね、あれなんですよ。もう本当悪口言ってて、昔の同業者とね、悪く、YouTuber の悪口を言ってた時があって。で、何が気に入らんかで、一番わかりやすいのが、ジャンプカットっていうやつを平気でするっていう。
ジャンプカットって何かって言ったらですね、僕これ、ノー編集で常に上げてるんですけれども、まあ、ほとんどの、ね、YouTuber はノー編集で上げないですよね。こうやって、ワンカメラで1人とか2人で喋ってても、間つまむっていう、僕こうやって、うーんって考えながらで、うーんをつまむっていう、つまんで、キュキュキュって縮めていくっていう、それがジャンプカットなんですよ。ワンカットのまんま、会話だけつまんだら、ちょっとね、この状態から、この状態にピュッピュッって飛ぶっていう。これはでもですね、テレビの世界で、あと映画の世界では、やってはいけないことで、それ不自然やからっていうことやったのが、まあ今別に普通にね、まあ、僕も見慣れたんでね、もう、あれないけど、もんでもジャンプカット平気でするよねっていう。でも、ね、ジャンプカット専用に映像を撮ろうと思ったら、まあなかなか大変でっていう、これを喋り始めたら10分で収まらないんで置いときます。また今度喋りますけれども、そうなんですよ。だからジャンプカットを単純にするねみたいなことをね、悪口延々言ってたことがあったところで、で、樋口真理監督はね、でもねって、僕変わったんですって、コロナでって。で、樋口真理監督はですね、何やったっけ、タイトルはカプセル怪獣計画っていうね、リモートを使って、まあ、ちょっとコンテンツを作るっていう面白い計画をしてはって、で、それが映画化されたんですね。岩井俊二監督で映画化されたっていう、結構面白い。斎藤工と、ノンが主演でっていうので、結構すごい面白い取り組みをされ、リモートだけで映画撮るっていう取り組みをされたんですけれども、まあ、それをやってみて、樋口俊二監督が分かったのは、まあ、自分で全部やってみてね、YouTuber さんの、努力が分かった、大変さが分かったって。で、映画監督っていうのはね、スチームでやるから、ね、それぞれ得意なことをね、なんやろ、人で任せてっていうのが、YouTuber じゃない、映画制作で、で、映画ってそういうもんやろって、樋口真嗣監督は思ってたけれども、リモートで映画作ったら、全部自分でせにゃいかん。全部自分で基本するっていうところで、やっぱそれぞれの、その演者で、樋口真嗣監督は、その映画、出演されたので、監督じゃないからね、出演者としていただいた、出演者の気持ちも分かれば、まあ、テロップつける人の気持ちも分かれば、なんか、もろもろのことがいろいろ分かってっていう、で、まあ、いろんなね、リモートでっていうか、個人で、まあ、今、現場に集まれない、いろんなことをされてるそうなんですけれども、その中でやっぱり、いろんなことが分かって、で、さっき言いましたけれども、映画ってね、プロが集まって、チーム分けしてて、やってクオリティの高いものを作るのがプロやと。だから YouTuber は、なかなか認めがたいっていう気持ちやったんが変わったのは、どういうことかって言ったら、今正直言って iPhone でですね、劇場のスクリーンにかけられるぐらいの解像度の映像が撮れてしまうんですね、動画。で、そんな時代でもうみんな iPhone 持ってる、まあスマホ持ってるっていう世の中で、まあ誰でも正直言って、プロレベルの画質の画像は撮れるわけです。で、画質のね、いい画質、高い画質は撮れるけれども、でもそこでそれを使って何を撮るかが重要っていう。うん。誰が撮るか、どう撮るか、どこで撮るかじゃなくて、何を撮るかが重要なんやなっていうふうに、より強く思うようになったと。で、映画監督ってね、まあ僕も昔映画監督になりたかったんで、樋口真嗣さんに多分、樋口真嗣さんにね、映画監督になりたいんですけどっていう相談がよく来るそうなんですけど、で、彼が返すのは、映画監督になりたいんじゃなくて、何を撮りたいからその手段として映画監督になるんでしょっていう会社。あなたは何が撮りたいのっていうですね、返しをされるそうな。僕も多分学生の時そう言うた、全く同じ、お返事をしてくれはったと思うんですけど、僕もね、何が撮りたいじゃなくて、映画監督っていうポジションに憧れてたっていうだけで、何が撮りたいっていうないから僕は今映画監督になってないんだと思うんですけれども、っていうところでですね、なので、まあ、もうみんなスマホを持っていれば、映画館のスクリーンにかけられるクオリティの画像は撮れる。じゃあ、それで何を撮りたいのか。何を撮るのかって。で、何を撮るのかを考えるのが、まあ、映画監督というかね、映像を制作する人なんだっていう話を、樋口真嗣監督がノンさんにしてはって、私は、はい、
ポンって、膝見えんから、膝を打ったというお話でした。では、いいねと登録を。